時代を先取りした数学、紹介します。歴史的に有名な数学者といえば誰でしょうか。ピタゴラスやユークリッド、ニュートンやガウス。彼らは古代ギリシャ、ヨーロッパの人です。しかし、数学はヨーロッパのものだけではありません。それを教えてくれる本が、非ヨーロッパ起源の数学。この動画を見れば、時代を先取りした各文明の数学がわかります。数学の歴史が知りたい人は、ぜひ見てください。まずは、古代から近代での中国。中国の数学は、日本の数学、和算にも影響を与えています。江戸時代における和算のブームは、吉田光義による人工記。その参考にしたものは、中国の帝大医による三法闘争。特にそれは算盤による計算を重んじていました。日本には現代でも算盤の文化がありますが、それは過去の中国とつながっているのでしょう。さて、中国で時代を先駆けていた数学としては、パスカルの三角形。例えば a たす b を3乗すると、係数には1、3、3、1が出てきます。そんなに係数を求める簡単な方法が、パスカルの三角形です。しかし、名前に反して、実はパスカルが考えたものでもありません。彼は著書の中で言及したに過ぎませんでした。古代インドや中国など、各地でパスカル以前に知られたものでした。この図は資源緑巻に載っているもの。立方石の部分が1、3、3、1ですね。これは中国の数学者、陽気によって発見されたと言われています。中国では陽気三角形と呼ばれているものです。パスカルの代わりに陽気の名を覚えても良いでしょう。もう一つ有名なのは、いわゆる中国式剰余定理。大学で整数や代数を学ぶと出てきます。チャイニーズリメインダーセオレム。余りの計算を含む連立方程式を解く方法です。3で割ると2余り、5で割ると3余り、7で割ると2余る数は何でしょう。400年代、孫子三形の中で出された問題です。孫子の兵法とは同じ名前ですが別人。余りを考えた割り算は暦、カレンダーを作る上で欠かせません。問題の答えは23。現代の高校生でも知らなければ解くのは難しいかもしれません。その内容は1800年代になってヨーロッパに伝わり、中国式剰余定理と呼ばれました。現代ではガウスによって合同算術、モッドの計算が導入され、見通し良くなりました。少なくとも中国からヨーロッパへの数学の影響があったことがわかりますね。続いては古代インドの数学。興味深いのは巨大な数や無限の話。万や億の遥か先にある単位として、豪華者や無量対数は有名。豪華とはインドにおいて神聖とされる川、ガンジス川のこと。巨大なガンジス川の砂の数ほどの多さという仏教由来の用語です。紀元前500年頃、伝統的な宗教バラモン教から派生した仏教とジャイナ教。ジャイナ教では巨大な数を扱う言葉が発達していました。例えば、1ラッチという長さ。神が一瞬きするときに100万 km のペースで歩くとして、6ヶ月かかる距離。さらに、数を無限の方向へと分類していました。加算のグループ。それを超える、不加算のグループ。さらにそれを超える、無限のグループ。今まで挙げた大きな数は、加算のグループに過ぎない。無限とはそれだけ果てしないものだということを知っていました。現代の数学では、無限には様々な種類があることが知られています。自然数全体のような加算の無限、実数全体のような非加算の無限、そして非加算の無限より大きな無限は限りなく考えられます。集合論における濃度、比数の話です。こうした理論が考えられたのは1800年代後半のヨーロッパ。もちろん、理論的な精密さは別物です。それでも、ジャイナ教徒が無限の中での階層性を意識したのは、驚くべきことですね。もう一つインドが先駆けていたのは、級数の扱い。大学では、テイラー展開という、関数を単純な足し算にする方法を学びます。特にタンジェントの略関数の展開は、グレゴリー・ライプニッツ級数と呼ばれるもの。特定のケースを使えば、円周率が近似計算できます。実はその発見は、インドのケーララという地域の数学者、ケーララ派によって先に知られていたようです。
1500年代の文献ユクティバーサには、数学者マーダバによってこの結果が載っていました。したがって、マーダバの級数と呼んでも良いでしょう。そもそも古代インドは天文学を発展させていました。天体の動きを正確に求めるためには、三角関数、球面三角法の知識が必要です。三角関数の分析を通じて、おそらくは級数の理解に至ったのでしょう。天文学と数学は、中世で発達していたイスラム教の国々へと伝わります。0の起源はインドですが、それが普通の数字、アラビア数字として採用されているように、交流がありました。アラビアでは、天文学や数学がさらに発展。結果として、後にヨーロッパへと伝わっていきました。0だけでなく、無限や三角関数、級数の話でも、インドを思い出したいですね。3番目は、古代エジプト。エジプトの遺産といえばピラミッドが有名です。が、それを作れたということは、そのための測量や数学の知識があったと考えられます。古代の紙、パピルスに記録が残っています。実際、面積や体積の計算で、古代エジプトは最先端でした。モスクワパピルスには、各水大の体積を求める問題と解法が載っています。当時は文字、記号を使った数式はありませんでした。具体的な数値を使った計算です。しかし、現在でいう公式と同じような計算方法を見つけ出しています。立体の体積が計算できれば、ピラミッドに必要な石材の量が見積もれますね。紀元前約2000年頃、エジプト第11王朝の時点で知られていた内容です。図形、幾何学の歴史といえば、やはり古代ギリシャが挙げられます。ユークリッドの言論は、今の中学の図形分野にすら影響があるものです。ギリシャの数学には、証明や論証を重視する特徴があります。確かに古代エジプトの数学には、その特徴はありません。しかし、幾何のテーマや結果自体は、ある程度はエジプトで知られていたと言えます。紀元前300年頃、ギリシャのアレクサンドロス大王が、エジプトを征服しました。そのかつてのエジプト、アレクサンドリアにて、ユークリッドは学問を深めました。アレクサンドリア図書館には、エジプトのパピルス、バビロニアの粘土板など、各地の学問が大量に集められていたといいます。確かにユークリッドは、より一般的で強固な数学理論を作りました。ただ、その源泉としてのエジプトの数学、幾何学を忘れてはいけませんね。最後は、バビロニア。現代の中東、イラクのあたりです。目には目を、歯には歯をのハンムラビ法典は有名ですね。より広く、メソポタミア文明に含まれます。くさび型文字を使った粘土板に、学問の記録が残っています。YBC7289 という粘土板には、ルート2の数値計算が残っています。現在で言えば、1.41421 までは正確なもの。驚くべき精度です。紀元前1800年から1700年、バビロン第一王朝時代のものと推定されています。正方形の対角線の長さを求める計算をしているということは、三平方の定理を知っていたことになります。それはピタゴラスの定理とも呼ばれますが、彼は数多くの証明を残した人物です。発見した人物ではありません。少なくとも、ピタゴラスの1000年前から、その結果自体は知られていました。さらには、プリンプトン322という粘土板には、ピタゴラス数に関する数字が載っています。それは直角三角形の辺の長さが、すべて整数となるような数のこと。例えば、3の2乗足す4の2乗は5の2乗です。粘土板には、4601、4800、6649の例が。これは見つけるのが大変です。何かしら生成の法則を知っていても、おかしくはありません。バビロニアの数学も、エジプト同様、ギリシャで学ばれました。ギリシャの数学者、ピタゴラスやディオファントスは、数の性質を調べました。そこには、バビロニア数学の影響があったのかもしれません。中国、インド、エジプト、バビロニア、名前が残っていないだけで、世界各地の数学は互いに影響を与えています。非ヨーロッパ起源の数学、紹介できなかったアラビアを含め、歴史観を変えて数学史が学べる本です。動画下の概要欄に Amazon へのリンクがあります。